どうも、こんばんは、エンドです。今回は、東京グルリ、インボーク、駆逐、ピエロを駆逐せよの A に、挑戦していきたいと思います。初見じゃないですね。人間側、グル側で、駆逐、人間側はですね、敵にフクロウと、なんだっけ忘れちゃった。ヤモリかな忘れちゃったわ。ちょっと忘れたんですけど、2体ね。で、グール側には敵にアリマと、黒岩が今来てると思うんですが、第三勢力として駆逐にピエロが来てます。で、まあ、今回こちらのパーティーでやっていくんですけど、このピエロをですね、ピエロの駆逐を、まあ、倒すとじゃなくてプレイするとというか、まあ、挑戦すると、まあ、このクエストに行くとですね、ピエロコインっていうのが手に入って、現在ショップでですね、そのピエロコインを使って、まあ、いろんな派遣キャラとか、派遣キャラとアイテムあったのかな、わかんない、ちょっと忘れたんですけど、まあ、あのハロウィン仕様の、グルカル時代のイラストを使ったですね、ハロウィンキャラが、交換できるようになっております。で、そのコインなんですけど、結局これ駆逐他のアリマとかフクロウみたいに殴んなくてもこのコインもらえるみたいで、まあ、ずっとターンエンドして、5ターン敵の攻撃を耐えて、このクエストを終わらせると、まあ報酬としてコインをもらえるらしいんですけど、まあ僕は殴ります。怒られそう。あのですね、まあ本当は殴らない方がいいんだとは思うけど、まあ殴ります。なぜなら殴りたいから。まあ恨むんならこんな低い HP 設定にした運営を恨んでください。確かこいつあれかな、結構バフとかをかけてきて攻撃力的には高いのかな。まあ普通にやってれば死ぬことはないんで、まあターンエンド安定なんですかね。あれですね、この BGM がいいよね。ただ殴り続けるだけ。トータルダメージ競ってんのかな。あの案外ね、ピエロって案外っていうか、まあ普通にピエロすぐ死ぬじゃないですか。まあ、殴っている人は結構いるのかなと。まあ、ピエロ石砕いてる人とかはね、あの殴ってほしくないはずなんですよ。まあ、俺石砕いてやってないんですけど、まあ駆逐終わるまでに錦1体か2体ぐらい交換できればいいかなって感じですね。やりますか。火力これ最大でどれぐらいいくんだろう。ちょっと火力コンテスト的なのやっていいかもしれない。まあ五突してるキャラで固めるのは当たり前だけどね、攻撃するの。火力コンテストとかちょっとやってみたいわ。ピエロ火力第1回ピエロ火力コンテスト第2回以降あるんだろうか、ピエロって。これからの占領戦、ピエロが全部入ってくるかもしれないですね。新しい要素として。まあ、新しい要素っていうぐらいだから入ってくるんだろうな。占領戦やるたびにやろうかな。第1回ピエロ火力コンテストに。ピエロ一瞬で死にそう。毎回こいつは武器耐久値を回復して、まあ、これやるからね、ダメージを余計与えられるんだろうと思うけど。ハイセでブレイクしたから、武器耐久値10のスキルで 1.8 倍ブーストかかってんのかな。プラスあいつは待て、ハイセって何キラーだったかな。光闇キラーだったっけ。キラー持ってるんで、そのバフもかかってるのかな。これ、光闇だったかな。ちげえわ。いや、光闇か。そう。耐性の強いところは、その多分、まあ、炎タイプにも強いっていうのもあるけど、プラスそのね、あまり弱点の少ない光闇タイプにすら、キラーを持ってるっていうところが、多分、マジで強いんだけど。駆逐でお願いします。この黄門太郎さんまだ熟練度が 80% なんですよね。
結構ねフェスは引いてると思うんだけど、もう最後の1体が当たらない。だから促進剤使おうかと思ったら、それも今後のことを考えるとすげえもったいなくて、なかなか思い切れない、そういう状況ですね。待機。お願いします。いや BGM いいな。個人的にはあのジェイルの戦闘 BGM が好きなんで、ジェイルイベでジェイルの戦闘 BGM 流れたかな。てか最近てかリニューアルしてからジェイルイベが復刻されてないんでね、いつされるのか気になるけど。駆逐でお願いします。これラストターンか。積まなきゃ。あー今の1回アモンさんで攻撃する回数多かったけど、あれか。なんなり。変われ。宿でお願いします。てかまだフェス限のあれだよね。ウリエも最後ムツキも来てないから、フェス限はね覚醒ムツキあたりに来てほしいところだけど、まあまだまだ先の話なんでね。宿でお願いします。まあそろそろフレームアウトしたウリエとか。フェスゲンで登場しそうだけど、次のフェスゲン何かな、今月のフェスゲン何が登場するかな。オールかなとも思ってるけど、まだまだそれは切り札として残しておくかもしれない。あ、撃破されてるわはい、ということで、まあまあダメージを与える方だと思うんですけど、まあ申し訳ないんですけどね、今回は、動画として、ピエロを殴った動画をアップさせてもらいます。というわけでお疲れ様でした。また次回の実況動画でお会いしましょう。